4月12日、最新セリーグ順位表、阪神やっぱり強そう。並び順がめっちゃ綺麗。バランス良くて草。12安打1得点ほんまそう。優勝争い、A 争い、最下位争いで綺麗にチーム分かれてるな。巨人は打線はいいから、少し打順をまさぐるだけで繋がるだろ。あんなにヒットが出て得点が入らないとかやばいわ。今日全員まんべんなく打ったし、一番のお声はもう打賞やから、打順でどうにかなるとは思えん。とにかく繋がらん。巨人対中日とかいう今シーズンの裏 CS があと22戦も残っているという事実。明日から再開をかけた新聞社どもの熱い対決が始まるんか。汗たん巨人軍。都合の日しか勝てねえじゃねえか。岡田采配さえすぎて怖いな。また巨人と中日 0.5 差か。明日バンテリンで天王山か。ABC クラス。熱い新聞社ダービーやな。阪神なんやかんや強いわこれ。クリーンナップこれだけ低調でもぬるっと貯金増やしてんのはやっぱ、岡田マジックなんやろな。現状の巨人戦はいかに都合を避ける影や。セリーグマジで下馬評通りすぎない。巨人って打順はコロコロ入れ替えるけど、調子良いやつで固めないから、点数入らないよね。まだ中日の方が未来があるぞ。巨人は年寄りしかおらん。試合消化の多い巨人がまだ5位。明日負けて単独最下位なったらいつぶりや？岡田が有能すぎる。木浪があんな守備良くなるとは。阪神はまだ中日と試合してねえんだよ。早くさせろや。セリーグは2強2弱にクソやな。